車のオイル交換の時期が来たから、そんな単純な理由でディーラーに持っていこうとする人がいるんですよね。でも皆さん考えてみてください。そんなことでディーラーに行くって恥ずかしいじゃないの。お金かかっちゃうじゃないの。こういうの持っときゃいいじゃないの。納車から2年で4万キロも走ってしまう。これ一番まずいんですよ。愛車を持ってる人ならわかるでしょ。これぐらい走っちゃうんすよ。ほんまかな。今回の動画ではこれだけは伝えたい。オイル交換、これだけは絶対にディーラーでやった方がいい。工賃安い、ゴミ出ない、手汚れない。それでも自分で変えようとするあなたに賛辞を送らなきゃいけない。